はい、アップライジング猫ルームです。今日は珍しくサンちゃんが外に出てきてますね。サンちゃん、おい、サンちゃん、返事すんだな、サンちゃんな、すごいね。あ、パタが水飲んでますね。ペロペロか。なんか、おりこしてんのか、ここでな。いいね。いいよー、なんか。プルーンね。はい、ペタジがいましたよ。ペタジがね。はい、パッタンが水飲んでますね。お、パッタン水飲んでんの？終わったの。はい。で、ピーちゃんがいますね。ピーちゃん。はい、ピーちゃん眠いんですかね。このあったかいこたつに座ってますね。というわけで、アップライジング猫ルーム。誰でも入れますよ。詳しくはアップライジングで検索。